性別思い込みあるある丸5。またこんなに散らかして、女の子なのにみっともない。お兄ちゃんはいいの？お料理覚えて女子力上げようね。そんなんいる？へえ、お父さんが洗濯物干すんだ。変かな。おーい、そこの女子、この子の面倒見てあげて。なんで近くの男子に声かけないの？女の子はいつもきちんとしていないとダメ？家の仕事は女の人がするもの？男の人が家事をするのはかっこ悪い？誰かのお世話は女の人の役目？それって思い込みじゃない？掃除、料理、洗濯や子育ては誰もが生きていくための大切なこと。性別は関係ないよ。向き不向きを勝手に決めつけないで。女の子だからっていつもきちんとしているわけじゃない。でも性別に関係なく部屋を掃除すると気持ちいいね。僕もいろんなお料理覚えたい。じゃあ私はお使いに行ってくるね。男だって家事をするのは当然。小さい子のお世話大好き。好き。共同生活をする上で家事は性別に関係なくみんなで分担するもの。お料理も掃除もできるようになるんだ。将来一人暮らしになっても困らないよ。自分のできることが増えていくのは楽しいね。楽しい。手助けが必要な人にはみんなで協力できたらいいね。いいね。みんなが自分のできることを頑張って楽しく生活できるといいね。いいね。これなんでだろう。子供のいない共働き夫婦の1日の平均家事時間、夫は14分、妻は2時間27分。子育てのために仕事を休む人の割合、男性は 6%、 女性は 82%。 国際的に見たらどうなんだろう。夫が家事全体のどれぐらいを負担しているかの割合、75カ国中日本は51位。日本の夫が負担する家事育児は 23%。 どうしたら男女が平等になるかみんなで考えてみよう。他の動画もチェックしてヒントを探してね。